磯山さやか40歳、30代最後の写真集に込めた思い、野球界の山本昌さんみたいになるかも。タレントの磯山さやか、40、が20日、6年ぶりの写真集、&モア、とデジタル限定版写真集、&ユー、撮影イコール松田忠男、講談社、を発売した。私の原点はグラビア、という、磯山。2000年のデビュー以来、グラビアにバラエティ番組に引っ張りだこの彼女に30代最後の写真集に込めた思いを直撃した。久々の写真集はグアムで撮影したそうですね。原点回帰で、グアムで王道のグラビアを作りました。カレンダーの撮影は毎年していますが、グアムの雰囲気や水着に合わせて表現することが楽しいです。グラビアは私の原点でもあり、一番楽しい仕事です。写真集撮影に向けてダイエットは、グルメロケも多いですが、ダブルコート丸みが好きと言ってくださる方が多いので、あまり気にしていないですね。ファンの方は過度な露出を求めてない方が多いので、お尻のラインが綺麗に見えるランジェリーとか私に合うものを選んだり、丸みだったり、見せ方に注力しています。グルメロケも本当に美味しいので、ただただ正直に美味しくいただいています。テレビ出演も多いですが、オファーが絶えない理由はどう分析してますか？そんな恐れ多いですけど、こうしていることはないのですが、この番組がなぜ磯山を使ってくれたのか、答えを探しながらお仕事しているかもしれません。共演者の皆さんの年齢もバラバラですから、全体的なバランスを考えながら、期待に応えられたらと。志村健さんら大御所との共演も多かったですね。志村さんに関してはリアクションとかよく笑う人がいいと聞いていましたけど、とにかく面白いので、私は遠慮せず笑っていましたね。おかげさまで共演者の方にも知っていただけるようになって、無理のない感じでいられることも大きいです。今までは遠慮したり、周りのために、って考えていたことが多いですけど、これから40代に向けて、自分のためにという選択肢を増やしてもいいかなと考えています。今後もグラビアは続投する予定ですか？精神的にも、肉体的にも全然変わりはしないんですけど、グラビアをこんなに長くやるとは想像できていなかったのでわからないですが、野球界の山本昌さんみたいになっていくこともあるかも、笑。皆さんが私の写真集から元気をもらってくれたらと思います。